皆さんこんにちは、カップ麺 YouTuber のジャットさんです。今日ジャットさんは三洋食品さんから出されている博多純情ラーメンシンシンさん監修の炊き出し豚骨、福岡でしか食べられない地元の行列店ということでこちらをいただきたいと思います。蓋の上には仕上げの小袋、そして麺の硬さは80秒、90秒、120秒ということで90秒がおすすめなので90秒で食べていきましょう。それではシンシンさん監修の炊き出し豚骨ラーメン、90秒経ちましたのでいただきたいと思います。それではいただきます。こちらのラーメン、スープにかなり特徴があり、このスープがかなり美味しいです。博多豚骨系のラーメンは数多く食べてきましたけども、その中でも上位にランクインするほどスープがよくできているな、美味しいなと感じる、そんなラーメンです。炊き出し豚骨ということなので豚骨臭などもするのかなと思ったんですが、そういう嫌な匂いは抑えられていて、スープの旨味をしっかりと感じることができるラーメンだなと感じました。福岡の人には少し物足りないかもしれませんが、万人には受けるかなり美味しいラーメンに仕上がっています。でもちょっとだけ残念なのが、この麺とスープが少し合ってないんじゃないかなという感じがします。スープがせっかく美味しいのに、あまりこの麺でスープを引っ張り上げてこない、そんな感じがするので、かなり美味しいスープが少しもったいない感じがしたっていうのが感想です。でも美味しくないわけではないので、ぜひ皆さんにも見つけたら食べてもらいたい一杯だと感じました。それでは三洋食品さんから出されている博多純情ラーメン、シンシンさん監修の炊き出し豚骨ラーメン、ジャットさんのリピート指数は星3つ中2つになります。また機会があればリピートしてみたいと思います。それでは次回のラーメンもお楽しみに。またねー。